デルケの沼人 SJ です。さあ今回は表題にもありますね、10万円以下で総合ランキングトップ10を出してみようと、いわば一般の、ごく一般の方が何をお買いになってるのかということですね。で、まあサクッと買える10万円以下、これには国産メーカー、外国メーカーを含めて、さらに機械式、クォーツ、電波ソーラーをも含めた総合ランキングで上位トップ10をご紹介します。で、この際チップ貸しとかスマートウォッチはデータ解析が膨大なので割愛させてください。10万円以下、例えばスマホ禁止の小中学生、高校生や資格試験を受けるのにシンプルな腕時計が必要という方々から、あとはお仕事で必要という方、そしてたくさん持っているんだけども、さらにお手軽に使えるモデルはどうだというところですね、という皆様まで、ちょうどいいモデルが揃っていますね。それぞれモデル詳細についてコメント欄トップ、直リンク載せておきますので、サクッとご覧ください。それでは早速ランキング第10位から参りましょう。レッツゴー。ナンバー10、 G-SHOCK フルメタル GMB2100D となりました。こちらシルバーカラーのスマホリンク付きと、61,600 円の平均相場です。こういうことですね。まあやっぱりこれは非常に、スタンダードなデザイン、なおかつフルメタル G ということで人気ありますね。ナンバー10に入ってきました。で、なおかつブラックアウト系ですよね。このいわゆるカシオーク系の2100系ですよ。ナンバー9、またしても G-SHOCK スマホリンク付きですね。ソーラーが入ってきました。フルメタルシリーズのシルバー GMB2100AD ですか。74,000円ということで、どのような、あ、なるほど、これはいわゆるブルーカラーの文字盤ですね。反転液晶になっています。そしてそうですね、これは例えば視認性が良いであるとか、まあ一目して分かりますよね。ナンバー8、セイコープロスペックススピードタイマー、ソーラークロノグラフ SBDL085、 ホワイトのパンダモデルですか。74,000円実製価格、こちらですね。まあこれは本当に息の長いモデルで、発売当初から絶好調ですね。その勢いは衰えずに、今これが第8位ですよね。総合ランクですよ。10万円以下の、強いですね。もう本当に土定番化していますね。で、実際購入された方にのお話でもですね、非常に高級感があって良いんだと。ナンバー7、オリエントクラシック、RNAP0105Y アナログアイボリー、31,570円。ということは、これはもしかしてバンビーノ来ましたね。それのクリームダイヤルですね。まあこれはいいですね。初めて、機械式が入ってきました。オリエント強いですね。総合ランクですよ。ナンバー6、G-SHOCK、またまたフルメタル G のブルーアクセント GMWB5000D ですか。ああ、なるほど、電波にソーラー付きで Bluetooth も搭載、そしてシルバーカラーの反転液晶、67,760円と、このような形ですね。なるほど、このブルーアクセント1本入るだけで、いわゆる土定番のシルバーのフルメタルありますが、全然違ってきますね。なるほど、このカラーのアクセントがいいと。ナンバー5、 G-SHOCK G スクワッドですね。そして心拍計測、血中酸素レベル計測付きと、DWH5600
ということは、まあ、ソーラー付きで Bluetooth 搭載、反転液晶、37,620円、いや意外とお安いですね。これは要はエクササイズ系ですよね。いわゆる運動系の、まあ、心拍ですとかそういう計算ができると。そしてこの液晶の文字も大きいですね。これが意外と良かったりするんです。視認性が良いと。まあこれ反転液晶ですけれども、数字のポイント自体が大きいので、まあ見えやすいということがよく言われたりしますね。それもあるのだと思いますね。それにプラスして今の皆さんよく運動される、そしてオリンピックイヤーでもありますから、ナンバー4オリエントバンビーノ来ましたね。自動巻き、まあ、オリエントクラシックという名称ですけれども、 RNAP0104S 31,570円ということは、あ、なるほど、これはホワイト文字盤に、ブルーの針付きですね。そしてスモールセカンド、これは今大人気なんですね。なぜなんだろうと思いましたら、いろんなところで取り上げられているんですね。はい、私ももちろん取り上げていますが、専門誌だけではないところでも取り上げられている、そういうところが大きいのかなと。つまり目に触れる機会が多いければ多いほど人は愛着を感じるという法則に従っていますね。しかしそれにしても嬉しいですね。これ第4位ですよ。ナンバー3シズンプロマスター来ました。スカイシリーズ35周年記念限定、光発電エコドライブ電波、数量限定ですね。でクロノグラフ、の 84,700円と、これは、あ、なるほど、このカラーリングですか。ブラックに、ブラックがメインで、ブラウン、カッパーですよね。カッパー系がこうアクセントとして入っていると。そしてこの文字盤の中はすごく情報量がありますね。すごい情報量です。まあ、さすがスカイといったところですが、クロノグラフなのでもちろんタイマーもついていますよと。ストップウォッチですね、ごめんなさい。はい、クロノグラフ、ストップウォッチです。それでもお値段が 84,700円、ちょうどいいとこなんでしょうね。35周年記念の限定で8万円台ですから、この使い勝手に慣れてしまうと、まあなかなか離れられない、皆さんご存知だと思います。ナンバー2 G-SHOCK ですね。しかも GMW-B5000 シリーズですね。強いな。フルメタルのシルバー、電波ソーラー、20気圧防水、Bluetooth 付きのスマホリンク付きで、日本製61,600円、お値段もちょうどいい感じですね。つまりこれです、ド定番の、フルメタルです。人気ありますね。人気というよりはどう言ったらいいんでしょう、まあ、人気なんですが、もう本当にもうこれと、メタルでこれ、なんかそんな感じしません？はい、でこれゴールドバージョンもあるんですけれども、やっぱりシルバーが人気あるんですね。なるほど。そして第1位の発表です。栄えあるトップ1に輝いたのは、じゃんと、カシオ G-SHOCK でした。そして、GWM5610 となっていますね。電波時計のマルチバンド6プラスソーラーの充電もついていると。まあこれだけついていると十分な機能ですね、まずは。そしてお値段が 17,600円、グッと下がりましたね。なるほど、これは結構圧倒的人気かもしれない。こんな感じですね。非常に、まあ、オリジン系のスクエアタイプで、オーソドックスなタイプ。そして、ブルーの枠が入っていると。大多数の人が、あ、これいいなと思ってしまうのが、このシェイプであると。そして、液晶も反転ではなくて、見えやすい。なるほど。いかがだったでしょうか？圧倒的でしたね。G-SHOCK がもう圧倒的に強い。
そしてその G-SHOCK の中でも第1位に輝いた GWM5610 ですね。十分な機能を持ちつつも価格が 17,000円とお安いですね。さすが皆さんよくご存知ですね。でこのモデル私も今からポチりますよ、それからこちらです。オリエントバンビーノのスモールセカンドが2つもランクイン。これは嬉しかったですね。やっぱりまあ機械式どうしても好きなものですから、うん、メカニカルが1本でも入ってくれてもうほっとしましたね全部 G-SHOCK で並ぶかと思いましたがそうでもなかった。そしてシズンのプロマスタースカイも入りましたよね。結果、10万円以下のステージでは全て国産メーカーのモデルとなりました。ですので、まあ、ごく一般のと言っては失礼ですがあまり時計はそんなに、気にしてないよという方でもですねこうリアルな日常使用では本当に丈夫な腕時計が求められているということよくわかりますよね。でも終わりかな。はい、そう、働く時計と言い換えてみることもできそうですね。うん、いかがだったでしょう。いろいろコメントくださると嬉しいです。それでは今回はこれまでといたしましょう。皆様お体お気をつけてまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。